エ m u ラ l アレイクム、こんにちは、マルハバ。私はイスラム科学の教師です。私は自分のチャンネルでイスラム教徒とロカ文化についての情報を提供しています。以前のビデオでは、イスラム教への信仰の6本の柱について話しました。今日のビデオでは、イスラム教への信仰の6本の柱の一つであるライセの概念についてお話し,します。 ライセとは、魂が死後永遠に生きる現実の生活を指します。つまり、目視録が壊れた宇宙が消えた後、それは別の次元で永遠に生きることを意味します。ライセがどういうものか、私たちの心では理解できません。しかし、クロアンでは、アラーは常にライセを思い出させます。s a h i 人はすべて死を味わう。我は試練のために行事と吉事であなた方を試みる。そして最後は我に来されるのである。ご覧の通りイスラム教での死後、新しい永遠の命が始まります。人があるらを信じて善行をするならば、彼は永遠の楽園に行きます。あるらを否定し、 アラが定めた基準に従って生きていない人は誰でも地獄に行きます。一方、アラのメッセージを聞いていないコミュニティは天国や地獄に行きません。そのような人々は彼らが死んだ後、煉獄と呼ばれる場所に住むでしょう。ご覧の通り、イスラム教では生まれ変わりを信じていません。 生まれ変わりは今をなさないからです。なぜなら宇宙はビッグバンから始まったからです。そしていつの日か宇宙は再び大きな目視力によって破壊されるでしょう。宇宙には始まりと終わりがありますが、したがって魂の永遠の体の交換は不可能です。宇宙は永遠ではないからです。 中に続いての私のビデオを,を見ることをおすすめします。いつかしが訪れ、私たちは帰来せに行きます。その前に必要な準備をしましょう。この世界の続かぬの,の、喜びが私たちに真実を見るのを妨げてはいけません。あなたが今このビデオを見ているなら、それは超高かもしれません。 アラに立ち返り、あなたの心を使ってください。私に聞いていただきありがとうございます。私のチャンネルの購読は無料です。購読、いいね、コメントを忘れないでください。ありがとうございました。じゃあ、またね。